皆さん、こんにちは。プログラミング講師の春です。今回は、Django REST フレームワークと Next.js で、インスタ風画像投稿サイトを構築していきます。バックエンドは Django、フロントエンドは Next.js、スタイルは Tailwind CSS、状態管理は Redux を使用します。インスタ風の画像投稿編集削除を構築しながら、静的サイトの生成方法を学んでいきます。プロジェクトは、サブスク有料会員サイトの構築チュートリアルのアカウント認証編の続きから実施していきます。アカウント認証編を実施していない方は、動画を参考にプロジェクトをご用意ください。それでは始めていきましょう。Django から構築していきます。まずはライブラリをインストールしていきましょう。画像は使うので、ピローライブラリ API で接続するので、 Django コルスヘッダーズライブラリを使用します。リクエアメンステキストに記載してインストールします。セッティングソート PY で設定を変更していきます。インストールドアップスにコルスヘッダーズを追加します。ミドルウェアにコルスミドルウェアを追加します。コルスアロードオリジンにフロントエンドの URL を記載します。URL を記載することで、指定の URL からしか API がコールできなくなります。本番環境で運用する場合は、本番環境用の URL を追加してください。REST フレームワークに、デートタイムフォーマットを追加して、日付をカスタマイズしておきます。画像は使うので、メディア URL とメディアルートを設定します。マイサイトの URL.py を開きます。画像は使うので、画像の場所を設定していきます。プロフィールにプロフィール画像を追加します。アカウントのモデルソート PI を開きます。ユーザーアカウントクラスに画像、更新日、作成日のカラムを追加します。イメージにはデフォルトの画像を用意しました。メディアホルダーを作成して、プロフィールホルダーを作成します。デフォルト .ping というデフォルトのプロフィール画像を保存しておきます。こうすることで、プロフィール画像を設定していない場合は、デフォルトの画像が表示されます。モデルを変更したので、データベースの再構築を行います。make migrations コマンドを実行すると、デフォルトを入力されるように聞かれます。1番を選択して、Enter することで、デフォルトが設定されました。マイグレートをします。アカウントの admin.py を開きます。ユーザーアドミンをインポートします。管理画面の一覧や詳細の表示を見やすくします。アットフィールゾーンに設定することで、管理画面からユーザーを登録できるようになります。アドミン.site レジスターの引数にユーザーアドミンを追加します。アカウントのシリアライザーズ .py を開きます。フィールズにイメージを追加します。アカウントのユーラス .py を開きます。デフォルトルーターをインポートします。ユーザーの編集は
ユーザービューセットクラスで行い、ルーターにセットします。URL はユーザーズとします。インクルードが必要なのでインポートします。アカウントのビューズ .py を開きます。モデルビューセットをインポートします。ユーザービュークラスのユーザーシリアライザーの引数にコンテキストを追加します。この設定がないと API から画像を読み込むことができなくなります。ユーザービューセットクラスを作成してモデルビューセットを継承します。モデルビューセットを継承することで、すでに新規投稿や編集削除が実装されていて、クエリーセットとシリアライザークラスを設定するだけで実現できてしまいます。以上でユーザー情報の変更は完了です。次は画像投稿を構築していきます。APP のモデルソット PO を開きます。セッティングスをインポートしてホストクラスを作成します。ユーザー、タイトル、画像、本文、更新日、作成日のコラムを作成します。モデルを作成したので、Make Migrations と Migrate コマンドでデータベースの再構築を行います。APP の admin.py を開きます。ホストモデルとモデルアドミンをインポートします。ホストカスタムクラスを作成して、管理画面での投稿一覧を見やすくします。アドミンサイトレジスターでホストを登録します。APP の serializer.py を開きます。投稿用のシリアライザーを作成します。シリアライザーズとホストモデル、アカウントのシリアライザーをインポートします。ホストシリアライザークラスを作成して、モデルシリアライザーを継承します。ユーザーシリアライザーを取得専用で設定して、メタクラスのモデルにポストを設定、フィールズに投稿モデルのカルムを設定します。マイサイトのユーザーソット PI を開きます。APP の URL を追加します。APP に URL ソット PI を作成します。必要なライブラリをインポートして、ルーターにポストビューセットクラスを設定します。投稿一覧はポストリスト、投稿詳細はポストディテール、新規投稿編集削除はポストの URL になります。APP のビューズ .py を開きます。投稿一覧のポストリストビュークラスを作成して、リスト API ビューを継承します。クエリーセットにすべてのポストデータを設定して、シリアライザークラスのポストシリアライザーを設定します。パーミッションクラシーズにアロー any を設定することで、誰でもアクセスできるようになります。投稿詳細のポストディテールビュークラスを作成して、レトリーブ API ビューを継承します。こちらも投稿一覧と同じポストデータのシリアライザーを設定します。詳細画面も誰でもアクセスできるようにアロー any を設定します。新規投稿・編集削除用のポストビューセットクラスを作成して、モデルビューセットを継承します。クエリーセットとシリアライザークラスは先ほどと同じものを設定します。パフォームクリエイト関数を作成して、新規投稿した時のみ投稿したユーザーをユーザーカラムに保存します。こうすることで
投稿とユーザーが紐づくようになります。動作確認をしますので、ランサーバーでサーバーを起動します。ジャンゴの管理画面に遷移します。プロフィール画像にデフォルトが設定されていますので、オリジナルの画像に変更してみてください。次に新規投稿します。何個か登録しておくとフロントエンドでレイアウトがしやすくなります。正常に登録することができたら JAG の構築が完了です。次は Next.js の構築をしていきます。 Next.js でフロントエンドの構築をしていきます。 SWR とヒーローアイコンズライブラリをインストールします。今回使用する SWR ライブラリの公式ドキュメントです。データ取得のための便利なライブラリなので、ドキュメントを参考に理解しておいてください。ナビゲーションを変更していきます。レイアウトはインスタグラム風にしていきたいと思います。アイコンをインポートしておきます。前回作成したナビゲーションを削除して1から作成していきます。is authenticated の状態で、ログイン状態かログアウト状態かを判断できます。ログイン状態であれば、新規投稿、プロフィール編集、ログアウトのアイコンを表示させます。ログアウト状態であれば、ログイン、アカウント登録のアイコンを表示させます。ナビゲーションは完成したので、NPM ランデブでサーバーを起動して画面を確認してみましょう。インスタグラムのようなナビゲーションになりました。環境変数を設定する .env ファイルを作成します。Next Public API URL に Django の URL を設定します。リブホルダーを作成し、post.js ファイルを作成します。投稿の一覧と詳細を事前にレンダリングするための取得 API 関数を設定します。投稿一覧を取得する getPostList 関数を作成します。api/postlist の URL をフェッチして JSON 形式で返します。投稿一覧 ID を取得する getPostIDs 関数を作成します。フェッチする URL は投稿一覧と同じですが、こちらは投稿の ID のみをリターンするようにします。投稿詳細を取得する getPostDetail 関数を作成します。api/postDetail/ID の URL をフェッチして JSON 形式で返します。nextconfig.js ファイルを開いて、画像をローカルホストから取得できるように設定します。
index.js ファイルを開きます。以前作成したコードはすべて消します。これからトップページに投稿一覧を表示させていきます。そのために SSG と ISR という仕組みを利用していきます。 SSG とはスタティックサイトジェネレーションの略で、静的サイト生成という意味です。デプロイ時に API をコールしてデータを取得し、事前に HTML を生成します。事前に HTML を生成することにより表示スピードが格段に上がります。 GetStatic Props 関数を使用して SSG を実現していきます。 ISR とはインクリメンタルスタティックリジェネレーションの略で、定期的な静的再生成という意味です。 SSG は事前に HTML を生成するので、データの変更があった時も古い HTML を表示してしまいます。 ISR を使用するとデータに変更があった場合にデータを再取得して HTML を再生成します。最新のデータで再生成した HTML を表示することができます。 SSG と組み合わせて使用することで、最新のデータで高速な表示を実現することができます。それではトップページのコードを書いていきます。投稿一覧のデザインもインスタグラム風にしていきたいと思います。必要なライブラリをインポートします。 useSWR というデータを取得する関数を使用するため、フェッチャー関数を用意します。これは URL をフェッチして JSON 形式で返す関数となります。インデックス関数を作成します。SSG を利用しますので、GetStatic Props 関数を作成します。投稿一覧の API をコールして、取得したデータをリターンの Props に渡します。Props で渡したデータを、インデックス関数の奇数で受け取ることができます。ディスパッチ、ルーターを使えるようにして、ユーザー状態を参照します。useSWR 関数を作成します。useSWR 関数の詳細は、SWR ライブラリの公式ドキュメントを参考にしてください。引数の設定が詳しく記載されています。第1奇数に投稿一覧の API を設定して、第2奇数にフェッチャー関数を設定します。第3奇数は、事前に生成した HTML を初期値に設定することで、高速に表示することができるようになります。ユーズエフェクトでミューテート関数をコールして画面に表示したときに最新データを取得するようにします。投稿が取得できない場合はローディングのテキストを表示します。ポストに投稿データのリストが格納されているので、マップでループさせます。上には投稿者のプロフィール画像、投稿者名、タイトルを表示させます。
真ん中に投稿画像を表示して、下には投稿者名と説明文を表示させています。投稿画像にリンクを貼り、投稿詳細画面に遷移できるようにしました。右側には、ユーザーがログイン状態であれば、ログイン者のプロフィール画像と名前を表示します。トップページのレイアウトが完成しましたので、NPM ランデブでサーバーを起動させて、画像を確認してみましょう。Django の管理画面に登録した投稿が表示されていたら成功です。次は、投稿詳細画面を構築していきます。ページ数にポストホルダーを作成して、カッコカッコ ID ホルダーを作成します。そこにインデックス .js ファイルを作成します。投稿詳細画面も SSG と ISR の仕組みを利用していきます。必要なライブラリをインポートします。フェッチャー関数を作成します。ディテールポスト関数を作成します。ゲットスタティックパスズ関数を作成して、ゲットポスト IDs 関数から投稿の ID を取得します。ゲットスタティックプロプス関数を作成して、ゲットポストディテール関数から投稿詳細のデータを取得します。投稿詳細のデータと ID はディテールポスト関数の基数に渡されます。ディスパッチとルーターを使えるようにしてユーザー状態を参照します。ユーズ SW 関数から投稿詳細をフェッチします。フォールバックデータには初期データのスタティックポストを設定します。ユーズエフェクトでミューテッド関数をコールします。最初に初期データが表示されて、ミューテッド関数により新しいデータをフェッチして最新のデータを画面に表示します。一瞬古いデータが表示されますが、すぐに新しいデータに上書きされ、次回以降は新しいデータが初期値となります。ポストが取得できない場合は、ローディングテキストを表示させます。投稿詳細画面を書いていきます。左側には投稿画像を表示して、右側にプロフィール画像、投稿者、タイトル、説明文を表示させます。投稿詳細画面は完成したので、NPM ランデブでサーバーを起動させて、画面を表示させてみましょう。トップページで画像をクリックすると、詳細画面に遷移します。次に新規投稿を構築していきます。ページ数のポストホルダーに、new.js ファイルを作成します。
画面は括弧 ID のフォルダの中に new.js ファイルがありますが、ポストフォルダに入れてください。後で移動します。必要なライブラリをインポートします。ニューポスト関数を作成します。ディスパッチルーターを使えるようにして、ローディング、ニューポストサクセス状態を参照します。ユーズステートで、イメージとタイトル、コンテンツを設定します。入力フォームでデータが入力されたら、オンチェンジ関数がコールされます。オンサブミット関数は送信ボタンをクリックされたらコールされ、アクションのニューポスト関数をコールします。新規投稿が成功したらトップページに遷移します。新規投稿画面を作成していきます。フォームタグで囲い、タイトル、画像、説明を入力するフォームを作成します。送信ボタンを作成したら画面は完成です。投稿に関するアクションタイプを定義します。アクションの types.js ファイルを開きます。新規投稿、編集、削除、読み込み中、状態解除のアクションタイプを定義します。アクション図に post.js ファイルを作成します。types.js ファイルからアクションタイプをインポートします。新規投稿のニューポスト関数を作成します。API コール中はローディングシュートします。今回は画像を送信するので、ホームデータを使用します。今までは JSON 形式で送信していましたが、画像はホームデータオブジェクトにファイルを格納して送信する必要があります。タイトル、コンテンツ、イメージをホームデータに格納します。トライキャッチでエラーハンドリングを行い、フロントエンドの API スラッシュ、ポストスラッシュ、ニューポストをフェッチします。レスポンスにはアクセストークンが格納されています。Django のAPI スラッシュポストをフェッチして、メソッドはポストに設定、オーソリゼーションはベアラースペースアクセストークンを設定、ボディにホームデータを設定します。新規投稿が成功すると、
違約ステータスが返ってきますので、ニューポストサクセスのアクションタイプを設定します。失敗したら、ニューポストフェイルのアクションタイプを設定します。状態解除用のリセットポストステータス関数を作成します。ページスの API ホルダーにポストホルダーを作成して、newpost.js ファイルを作成します。ここではアクセストークンを取得するだけになります。クッキーからアクセストークンを取得します。アクセストークンがなければ401ステータスを返します。アクセストークンが存在していれば200ステータスとアクセストークンを返します。リデューサーズの index.js ファイルを開きます。今回は投稿専用のリデューサーにしたいので、ポストリデューサーとして設定します。リデューサーズにポスト .js ファイルを作成します。アクションタイプを読み込みます。ローディングとニューポストサクセス状態の初期値を設定します。ポストリデューサー関数を作成します。新規投稿用のアクションタイプを設定して、新規投稿が成功したら、ニューポストサクセスを true に設定します。読み込み中のアクションタイプも設定して、読み込み中であれば、ローディングを true に設定します。状態解除用のアクションタイプでは、状態を初期値で設定します。index.js ファイルを開きます。トップページにアクセスしたときに状態をクリアするようにリセットポストステータスをインポートします。ユーズエフェクトで画面にアクセスがあった最初の1回のみリセットポストステータス関数をコールします。括弧 ID ホルダーに new.js ファイルが入っていたので外に移動します。npm ランデブでサーバーを起動して新規投稿してみましょう。新規投稿はログイン状態でないとできないのでログインします。ナビゲーションから新規投稿ボタンをクリックします。タイトル、画像、説明を入力して送信ボタンをクリックすると投稿されます。詳細画面にも遷移できたら、無事新規投稿機能は完成です。次は投稿の編集機能を構築していきます。ページス、ポスト、括弧 ID の index.js ファイルを開きます。状態解除のリセットポストステータスをインポートします。ユーズエフェクトで状態解除の関数をコールするようにします。
詳細画面の右側に編集と削除ボタンを追加します。編集と削除ボタンはログイン者と投稿者 ID が一致したら表示されるようにしました。ページス、ポスト、カッコカッコ ID に edit.js ファイルを作成します。編集画面を作成します。必要なライブラリをインポートします。編集画面も詳細画面同様に SSG を使用しますので、フェッチャー関数を用意します。エディットポスト関数を作成します。SSG のための getStaticPasses 関数と getStaticProps 関数を作成します。ディスパッチ、ルーターを使えるようにして、ローディングとエディットポストサクセス状態を参照します。ユーズステートでイメージを保存する場所も用意します。ユーズ SWR 関数で最新の詳細データを取得します。ユーズエフェクトでミューテート関数をコールします。タイトル、コンテンツの初期値を設定します。オンチェンジ関数は、フォームに値が入力されるとコールされます。オンサブミット関数は、送信ボタンをクリックしたらコールされて、エディットポスト関数をコールします。奇数に、投稿 ID と、タイトルと、イメージ、コンテンツを渡します。編集が成功したら、詳細画面に遷移します。フォームタグを作成して、タイトル、画像、説明の入力フォームを作成します。画像を読み込むとセットイメージ関数がコールされ、画像のデータが e.targetFiles の最初のリストに格納されているので、奇数に渡します。ボタンを作成したら画面は完成です。アクションズの post.js ファイルを開きます。投稿編集のアクションタイプをインポートします。エディットポスト関数を作成します。API コール中は読み込み中とします。画像を扱うので、フォームデータオブジェクトに格納します。トライキャッチでエラーハンドリングを行います。フロントエンドの API をコールして、アクセストークンを取得します。Django の API の api/post/id をフェッチします。編集なのでメソッドはパッチで、オーソリゼーションにアクセストークンを設定し、ボディにホームデータを設定します。
編集が完了したら200セダスを返します。ページス API ポストホルダーに editpost.js ファイルを作成します。クッキーからアクセストークンを取得します。アクセストークンが取得できたら200ステータスとアクセストークンを返します。リデューサーズの post.js ファイルを開きます。投稿編集のアクションタイプをインポートします。エディットポストサクセス状態の初期値を設定します。投稿編集が成功したらエディットポストサクセスを true に設定します。状態解除のアクションタイプにエディットポストサクセスの初期値を設定します。 NPM ランデブでサーバーを起動して投稿を編集してみましょう。投稿詳細画面で編集ボタンをクリックします。ホームには初期値が設定されています。データを変更して送信ボタンをクリックすると変更したデータが表示されていたら編集成功です。次は投稿削除機能を構築していきます。ページ数、ポスト、カクカッコ ID ホルダーの index.js ファイルを開きます。デリートポストをインポートします。削除ボタンをクリックしたときにコールされるデリートポスト関数を作成します。アクションのデリートポスト関数がコールされます。削除が成功したらトップページに遷移します。削除ボタンにオンクリックを追加します。アクションズの post.js ファイルを開きます。投稿削除のアクションタイプをインポートします。デリートポスト関数を作成します。 API ロード中は読み込み中とします。ボディに JSON 形式で ID を格納します。トライキャッチでエラーハンドリングを行います。フロントエンド API の API スラッシュポストスラッシュデリートポストをポストメソッドでフェッチします。投稿削除が成功したら200ステータスを返します。ページス API ポストホルダーに delete-post.js ファイルを作成します。クッキーからアクセストークンを取得します。
Django の api/post/id をデリートメソッドでフェッチします。投稿削除に成功したら204ステータスが返ってきます。リデューサーズの post.jsファイルを開きます。投稿削除のアクションタイプをインポートします。デリートポストサクセス状態の初期値を設定します。投稿削除に成功したらデリートポストサクセスを true に設定します。状態解除にデリートポストサクセスの初期値を設定します。詳細画面にデリートポストサクセス状態の参照を忘れていたので追加します。 npm ランデブでサーバーを起動して投稿削除できるか確認してみましょう。投稿詳細画面で削除ボタンをクリックすると投稿は削除されました。次はプロフィール編集機能を構築していきます。ページズフォルダーにプロフィール .js ファイルを作成します。プロフィール編集画面では名前とプロフィール画像を変更できるようにします。必要なライブラリをインポートしてプロフィール関数を作成します。ディスパッチ、ルーターと各状態を参照します。ユーズエフェクトでユーザー状態に変更があったら名前の初期値を設定するようにします。送信ボタンをクリックするとオンサブミット関数がコールされ、エディットプロフィール関数がコールされます。引数にはユーザーの ID と名前、画像を渡します。プロフィール編集が成功したらトップページに遷移します。プロフィール編集のフォームを作成していきます。名前とプロフィール画像のフォームを用意して送信ボタンを作成します。アクションズの types.js ファイルを開きます。プロフィール編集用と状態解除のアクションタイプを定義します。アクションズの host.js ファイルを開きます。プロフィール編集と状態解除のアクションタイプをインポートします。プロフィール編集のエディットプロフィール関数を作成します。 API コール中を読み込み中とします。画像は使うので、ホームデータオブジェクトに格納します。トライキャッチでエラーハンドリングを行い、
フロントエンド API をコールしてアクセストークンを取得します。投稿編集と流れは同じになります。アクセストークンを取得したら、Django の API の api/auth/users/id をパッチメソッドでフェッチします。プロフィール編集が成功したら、2アクセータスが返ってきます。最新のユーザーデータを取得するために、ユーザー関数をコールしておきます。状態解除の関数も作成します。ページス API アカウントホルダーに、editprofile.js ファイルを作成します。新規投稿や編集と同じように、アクセストークンを取得するだけとなります。まとめてもいいですが、個別に操作したいこともあるかもしれないので、同じように作成しておきます。リデューサーズの auth.js ファイルを開きます。プロフィール編集と状態解除のアクションタイプをインポートします。エディットプロフィールサクセス状態の初期値を設定します。プロフィール編集のアクションタイプを設定し、プロフィール編集が成功したら、エディットプロフィールサクセス状態を true に設定します。状態解除のアクションタイプも設定します。トップページの index.js ファイルを開きます。状態解除のリセットオースステータスをインポートします。ユーザーエフェクトにリセットオースステータス関数を追加します。プロフィール編集機能が完成しましたので、npm ランデブでサーバーを起動して、プロフィールが編集できるかが試してみましょう。ナビゲーションのプロフィールアイコンをクリックすると、プロフィール編集画面に遷移します。名前とプロフィール画像を変更してみてください。トップページに遷移して、名前とプロフィール画像が変更されています。最後にアカウントを登録したらすぐにログインされるように調整します。アクションズの auth.js ファイルを開きます。アカウント登録が成功したらログインするようにログイン関数を追加します。それでは最終確認でログアウトしてアカウント登録してみてください。アカウント登録するとログインされて、デフォルトのプロフィール画像が設定されています。プロフィール編集画面で、プロフィール画像を設定して、新規投稿してみましょう。無事に新規投稿が成功して、画像投稿サイトの構築が完了しました。以上で Django REST フレームワークと Next.js のインスタ風画像投稿サイトの構築チュートリアルは終了です。画像の投稿編集削除を通して SSG や ISR の仕組みを学んでいただけたら嬉しいです。アカウント認証と新規投稿、編集削除の方法が分かるようになれば、どんなアプリでも構築できるようになります。ぜひオリジナルのアプリを構築してみてください。チュートリアルは前段も解説してますので参考にしてください。概要欄に貼り付けておきます。もし参考になったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。
ではまた。